買う？その他126社の皆様にご協賛いただき、これはいいよ、暑いから決めててかも。これまで部活にはなかった活動もこの秋スタート。神戸市そうやな。試合をしたので、本当に取り返そうと思って必死でプレーしました。それではただいまから選手スタッフが場内を一周します。どうぞ大きな拍手でお迎え